はい、皆さんこんにちは、アルマです。今日は高火力タンクの倒し方をご紹介したいと思います。先日上げた動画でアカネビュラを、上げたんですけれども、それを使って高火力タンクどうやって倒すのかご紹介したいと思います。まあ、結論から言いますと、スタッカー中にチャージショットを決める、これだけに注力すれば高火力タンクも倒せます。じゃあ見ていきましょう。ね、もう最初からアカネビュラをチャージして、離れてる時はミサイルを撃ってきます。近づいてきて同じラインに入ったら当たります。アカネビュラ当たりました。ちょっとこっちも食らってますけど、まあ、当たりそうな時はチャージショット以外も全然狙ってていいと思うんですよね。アカネビュラのチャージ時間は 2.7 秒。で、ターミナルアーマーでしたね。もうギリになっちゃいましたけど、はい。まあ、アカネビュラの直撃補正が190あるん で、スタッカー状態ってどういうことかっていうと、スタッカー状態に受ける攻撃は全て直撃扱いっていうのがスタッカーなんですよね。なので直撃補正が190あるアカネビュラは、カタログ上の値の 1.9 倍ダメージを与えることができます。はい、スタッカーしたらチャージショット。はい、スタッカーしたらチャージショット。あ、チャージショットになってなかった気もしますけどね。まあ、ダメージレースになりがちな高火力タンクとの戦い、アカネビュラのチャージショットをスタッカー中に狙うことによって直撃扱いにすることができて、タンクでも簡単に溶かすことができると、そういうことです。参考になりましたらチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。また動画作りますんで、ぜひ楽しみにしててください。それではまた。